这日本的执政党自民党伫咧奖期已摕超过2/3的席次，这背后上界关键的因素就是因的首相高市早苗，伊是这日本头一位女首相受到中间选民和少年族群的支持。不过学者是认为讲呢，这高市早苗会继续强化和台湾，也佮和美国的合作，也若对中国态度若准打了伤过硬，就有可能有风险。 日本众议院选举结束，自民党门口宣传海报也未好听。顶悬的首相高市早苗甲朴语口号，都是这届选前的大功臣。 高市早苗带领自民党在众议院选举当中拿下压倒性胜利，中间选民和年轻族群的支持率是影响选情的一大关键。根据出口民调，差不多40%的中间选民伫小选区投予自民党比例上悬，比例代表自民党包办所有年龄的第一名，甚至愈少年人气愈旺，18至19岁有超过40%投予自民党。 高市首相の人気の高さが原因だと思います。高市さんは非常に日本初の女性首相ということでフレッシュなイメージ、これまでの政治を変えてくれるんじゃないか、そういう期待が有権者から持たれていた。 比起高市早苗造成影響，在野黨中道改革聯合兩個男性傳統政治人物，看起來是較無進步。另外，高市早苗的保守路線也吸引選票回流。無党派層かなり自民党に向かったと。それから保守層の割合もかなり自民党に向かった。つまりこれまで参政党や保守党に投票してた人も自民党に向かった。在選舉大贏了後，高市早苗有希望維持長期執政。外交方面，學者認為台日美的合作關係會更加好。 アメリカや台湾、それから他の国々、民主主義の国々とも連携を強化すると、やっぱり中国としては軍事力、外交力、劣勢になる場面もある。ですから戦略を変えていかなければいけない。中國需要重新思考安怎甲高市政權對接。另外一方面，日本也傷過強硬，也有可能帶來風險。例えば憲法の改正とか、あるいは核兵器 に関する議論もですね出てくるかなというふうに思いますね。そうするとやっぱり中国側としても日本により強く対抗してくる可能性もあります。リスクもあると思いますね。高市的立場予部分學者會煩惱，不過無論如何，選舉結果反映民意，日本人選擇行什麼路線，看選舉實處都會當攏了解。公視國際記者施旭做日本東京報道。